ネットズーに実装してほしい動物。参戦。アルパカ。アンデス山脈が原産のビクーニャの家畜種。羊よりも質のいい毛皮が取れ、衣服として利用される。威嚇の際に液を吐きかけてくることも。実装されれば子供動物園の再現に一歩近づくという声も。ゲラダッヒ。エチオピアの鉱山に生息する霊長類。威嚇するときは歯茎を剥き出しにする。いかつい見た目だが草しか食べない平和主義者。多くの鳴き声を組み合わせて会話する。金字鋼。ジャイアントパンダ、ゴールデンターキンと並ぶ中国三大珍獣。標高4000メートルほどの針葉樹林に生息する。オスは大きな犬歯と唇にある大きなエボが特徴。オレンジがかった金色の毛並みも特徴で、一頭のオスと複数のメスで群れを作る。